連れて行って、テイムを開始するっていうこともできます。はい、どうも、しんです。本日もアークサバイバルアセンディットをやっていきます。本日はですね、万能新生物、パイロメイン簡易トラップのご紹介です。アークサバイバルアセンディット初の公式モッドマップ、センターが実装されまして、同時に有料ダウンロードコンテンツ生物、パイロメインが実装されました。パイロメインの能力やゲーム方法に関しては、先日徹底解説をお送りしておりますので、そちらをご確認いただければと思います。後ほど少し補足部分が追加でございますので、そちらも合わせてご確認いただければと思います。パイロメインゲーム方法特殊となっておりまして、簡単な流れとしては、水につける、体力を減らす、起乗して物を吸収でゲージを貯める、そしてテイムコマンドを行う。この流れとなっているんですが、徹底解説の方では、野生生物を簡易トラップで捉えて貯めておくというご紹介をしているんですが、トラップいっぱい作って貯めておくのも大変なので、今回はパイロメインの方を捉えて、周りに野生生物を誘導して集めるという手段でご紹介していこうかと思います。今回トラップとしては、ローコストパターンと、イカダにトラップをつけて、パイロメイン自体を移動させるという手段と、2パターンご紹介していきますので、ご確認いただければと思います。それぞれ利用にあたって注意事項などに関して、要所要所ご案内していきますので、ぜひ最後までご覧いただければと思います。おまけで、イカダの綺麗な土台の張り方などもお送りいたしますので、ぜひご確認いただければと思います。普段ですね、アークについてトラップ動画、建築動画、冒険動画、ニュース速報的な情報発信であったり、チュートリアル、アークストーリーなど、アークを楽しむコンテンツをご紹介しております。ちょっとでも面白かったよとか、役に立ったよとかございましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、本編、どうぞ。ではまず、パイロメインの補足について、3点とテームに関わってくる2点、ご紹介していきます。まずは、パイロメイン、サドル部分にすでに燃える毛皮というのがついています。天然外装でシャドウメインのように、サドルの代わりに防御力がついています。これは、レベル1でも同じように防御60の外装がついています。レベルに関しては特に変わらず階層が入っているんですが、もしかするとアップデートでレベル依存でこの数値が変わってくる可能性はあるかもしれません。この外装に関してはこのように水に浸かってしまうと防御力が10に変わります。もう一つ、肩乗り状態の場合、防御力は10になっております。これは水に濡れたとしても10なので、肩乗り状態の場合は常に外装は10になっておりますのでご注意ください。もう一つ、こちらの燃える糞なんですが、糞に関しては消費期限が切れますと木炭に変わります。糞転がしとかに集められるかとは思うので、そんなに腐ることはないと思うんですが、一応木炭に変えれるよというところになってます。もう一つ、肩乗り生物、サークルメニュー、R ボタンで開いていただくと、このようにスペシャルアタックがあります。初期はオフになっているんですが、これをオンにしていただきます。このままであれば攻撃指示したとしても特に反応はありません。近づくと攻撃してくれて、このように撃破をするということになります。このように起乗していただくと、今吸収したんで、炎ゲージが溜まっています。炎ゲージ溜まっている状態で攻撃指示を離れた生物に当てていただく。このように遠距離に火炎放射をしてくれます。これに関しては炎ゲージがある状態の必要があるので、最初に少し炎ゲージ貯めておいていただく必要があります。もちろんこの状態で倒していただければ炎ゲージ溜まるので、結果として攻撃指示与えさえすれば離れながら遠距離攻撃を与えることも可能です。
これを使えば、このように襲ってきた場合でも、ターゲットを与えれば火炎放射で射程距離はあるので、ある程度近づいてくれば炎上させることができます。あと、テイムに関してなんですが、一つはアルファ生物に関してパイロメイン、テイム中にダメージを与えることができません。これは炎上攻撃も含めてになるので、アルファ生物に対して炎吸収を使うことができませんので、テイムに利用することができません。これはもしかするとアップデートで変わる可能性はあるんですが、現状はアルファ生物に関してはテイムに使うことができません。もう一つ、別の野生のパイロメインが与えた炎上ダメージに関しては、炎吸収することができないので、他のパイロメインと自分のテイム中のパイロメインの炎上はそれぞれ別扱いになっているようですので、ご注意ください。以上がパイロメインの今現状としての補足となります。では本題の簡易トラップについてのご紹介です。主要素材はこちら。柱が2本、天井が1つ、壁が3つとなります。では作っていきますね。極力こういうちょっと遠浅というか、奥まで浅い感じのところになっている方がやりやすいです。最初の柱なんですが、高さに関しては最初の高さでもいいんですが、アルゲンで誘導する場合は、一番高いところに設置していただいた方がいいかもしれません。次に天井を角に貼ります。そして壁何でもいいんですが、できれば攻撃しやすいように両扉枠とかでいいと思います。別に扉枠でもいいです。左右どちら側でもいいので、入り口側に1枚回転扉、秘密の出入り口を貼ります。形としては以上となります。これで中まで誘導して、この扉を開けるというものになってます。このトラップに関しては、このようにアルゲンであれば抜けることができますので、極力深く作っておかないと、低すぎるとですね、水に浸かってしまいますので、非常解除されてしまいます。それでも、追従かけておけば抜けるので、そんなに問題はないかとは思うんですが、高めに作っといた方が抜けやすいかと思います。もちろん、アルゲン使わなくても、パイロメイン、正面にいれば、ここから攻撃をして、こっちに誘導するというのも一つの手段ではあります。ではですね、実際やっていきます。このまま誘導していただいて、ここで機上解除をします。を開けるということになります。正面に機上解除をしていただければ、基本的にはアルゲンにヘイトがいっているので、さほど問題なく開けれるかと思います。これで水も濡れた状態になりますので、ダメージを与えていただいて、扉を開けて野生生物を借りに行くというものになります。トラップに捉えた際なんですが、このように今燃えているように見えているかと思います。バグだとは思うんですけど、このように状態としては水浸しになってます。見た目だけ燃えているだけで、基本的に足が水に浸かっていれば、水濡れている状態になるので、普通に攻撃していただいて大丈夫です。防御力も落ちておりますし、騎乗することもできます。例えば強引にサバイバーで誘導して、やられてしまったりとか、戻ってきた場合に、あと野生生物を探しに行った時に燃えている場合あると思うんですが、足が水に浸かっていれば、このように水浸しという状態で、ちゃんと水に濡れた状態になっているので、攻撃も炎攻撃してこないので、ご安心いただければと思います。トラップに捉えてしまえば、あとは周りの生物、どこにいるかを計画的に探しておいて、ローカルとかでも読み込んでおけば生物湧いてきますので、極力他のパイロメインがいないようなところでないと、このように野生生物と戦って先に野生のパイロメインにやられてしまったりっていう場合もあるので、
あとテームの邪魔になったりしますんで、場所を見定めておいていただければと思います。もしくは不要なパイロメイン誘導して離してしまうっていうのも一つです。結構追ってきてしまいますので、どっかに引っ掛けて対岸線に持って行ったりとかして野生生物を確保しておくというのが野生生物をトラップで捉えるより楽かと思います。あと野生生物集める場合は隣の区画的なところに集めておいた方が便利かもしれません。ある程度目処がつけばテイムを開始するという流れになります。この場合一応2セットぐらい持っておいて、もし時間切れで机上解除になってしまった場合は、またその場で水辺連れて行って捉えておいて5分のタイマーを待つのと野生生物を集めておくというのが効率的かと思います。以上がローコスト版ということになります。続いてこちらも少し本題とは別なんですが、もう一つの簡易トラップとしてコードトラップに関してこのように水辺のところで四角型に囲っていただいてトラバサミ台を置いていただきます。開くまでに時間があります。比較的まっすぐ突っ込んできてくれますので、パイロメイン誘導していただいて引っかかったら落ち着いて入り口をこれぐらいで塞いでいただくと捉えることができますので、コードトラップ使っていただくことも可能です。あと、パイロメインで水に浸かると炎攻撃ができなくなる分、ジャンプ攻撃できなくなるので、基本的には天井を塞いでなくても大丈夫です。簡易的にはこの手段も取ることができます。トラバサミなくても割と水に浸かると少しおとなしくなるので、その間に塞ぐっていう手段も取ることが可能かと思います。続いて、この後ですね、イカダトラップご紹介するんですが、おまけとしてイカダへの綺麗な土台の張り方になります。必要素材はこちら。当然ながらイカダ、土台が9個。土台を張るときに使うだけなんですが、後で回収できますが、柱が2本、着土台が1本、トーター壁1枚となります。今回石で作りますが、当然ながら木とかでも作れます。少し今回完全に土台で全部9個置いてしまう手段になるんですが、別に土台8個とハッチバック1つで作っていただいてもいいです。そっちの方が楽です。では作っていきますね。イカダを出します。乗っていただいたらサークルメニューを出してオプション非表示を選ぶと「5」が消えます。ここから土台を置いていくんですが、イカダ普通に土台を置いた場合、この運転する部分が表示されなくなります。イカダにアクセスができなくなります。なのでアクセスできるように土台を1個置きます。これはまず乗っていただいて降ります。柱を装備して手前まで持ってきます。このままでもいいんですが、できれば細い柱にした方が見やすいかと思います。ここは少し目測になるんですが、横のラインに関しては真ん中を目安にしていただければと思います。縦のラインに関しては自由視点にしていただいて、この取っ手を目測にはなってしまうんですが、柱の真ん中に持ってくるように手前に引きます。そして停止点を解除してから設置。この状態で上下を変えるんですが、これに関してもこの上と下でイカダの下にこの丸のマークが降りるところと上に来る場合があります。このぴったし上に来る丸の高さで設置します。そしてウォーター壁を張ります。これは左右どっちでもいいです。これに対して土台をこの位置に張ります。この状態であれば運転するを土台の上から見ることができます。後ろの方に行くと土台を拾えるようになります。あとは回収をするということになります。これが一つ目。ただし、これをこのまま伸ばした場合、これ運転はできるんですが、そして土台張っているので下からの攻撃は通らないんですが、上からの攻撃はイカダにダメージが入ります。このようにですね。イカダのガードになりません。なので別判定で土台を張ります。まず正面向くために
イカダに乗ります。次に、柵土台を構えていただいて、目線を下にして自由視点。そこから D ボタン長押しで、この横向く状態にしていただいて、まず、この柵土台の右側に関しては、最初に置いた土台の端っこに合わせるようにします。ここも目測ですが、場所的にこの1本目、2本目の木を目安に置いていただきます。停止線解除して設置。ここに柱。これは細い柱でもいいんですが、後の回収のことを考えて太い柱の方がいいかと思います。この柱の下に同じく柱が設置できます。これを設置します。上の柱は回収します。それで柵土台もいらないので回収。この状態で土台が張れます。1個土台張れば先に石の柱回収していただいた方が後でもできるんですが、先に回収しておいた方がいいかと思います。あとはこっちの高さにスナップさせておくというものになります。こっちのスナップと2つあるんでご注意ください。これでこっちは石土台になっているので、イカダにはダメージ入らなくなっているのでご安心ください。もうちょっと左でしたかね。注意点として、この運転席の部分と他の部分はスナップしてないのでご注意ください。ちなみに完全に囲ってもリードシクティスの攻撃は入りますので、土台にダメージ入らずにイカダにのみ的確にダメージが入ります。これはバグなのか仕様なのか不明です。続いてイカダトラップになります。イカダトラップ、先ほどの簡易トラップをそのままイカダの端につけていただいてもいいんですが、ただちょっと誘導が面倒なのと、ここを開けないといけない部分もあるので、そのまま同じトラップを使うことも可能です。スペース狭いのとイカダ側に行ってしまう可能性もあるので、別で形を作りました。それがこれ。正面から捉えれるようになってますし、側面からも捉えれるようになってます。これは後ほどご紹介するイカダトラップで移動させる場合の注意点にも関わってきますので、後ほど詳しくご紹介させていただきます。まずは作り方。必要素材はこちら。イカダ部分を除いてになるんですが、壁が3枚、クォーター壁が1枚、天井が2枚。一応やりやすいようにスロープが1枚となります。実際作っていきます。まずはこの真ん中の部分に関しては、両扉枠。扉枠でもいいんですが、入ってきやすいように。サイドに関しては、秘密の出入り口、回転扉を貼ります。この真ん中の両扉枠の下にクォーター壁が貼れるので、貼っていただいて、クォーター壁に天井をつけます。この状態ですね。両扉枠の上側に関しては、通常の天井から切り替えて、セラードアを横向き、この状態で置きます。いつも通り下開きにします。トラップ部分としては以上です。これで横側を開けていただいて、したら下から開けれるので、このまま捉えることができるんですが、ただこの距離って結構攻撃が当たるので、開くスペースまで近づくと攻撃される可能性があるので、そのために誘導してから屋根つけて開けると。これで安全に開けることができます。面倒な場合は、このまま強引に開けに行くのも一つです。最初にあると、こう誘導した時に邪魔になるので、後付けで大丈夫です。もう一つですね。これ開けといて、どっちか片側を開けて、横向きに誘導するという手段もあります。その場合は、横から登れるように、反対側にスロープつけといて、登って、こっちを開けるという横向きの誘導も可能です。この理由は後ほどご紹介します。一応アルゲンで誘導する場合なんですが、もちろん中抜けれないので、上をすり抜けていただくということになります。それでも地面歩いて中に走り込んできてくれますので、捉えることは可能です。ここから遠距離攻撃で攻撃して誘導するということも可能です。では実際やっていきます。誘導に関してなんですが、
基本的に一回水につけてからトラップに誘導した方が飛ばれないので安全です。このままここに誘導します。この状態で降りていただいて、この状態だと中に入ってくれるので、屋根を置いて開けると。これで抜けることができません。これも不要なので外します。こっち側も抜けることできなくなっているので、問題なく使っていただけます。この状態なんですが、このまま運ぶこともできるんですが、このように地面が近すぎた場合は、地面に当たって抜けてしまいます。土台に埋まってしまう可能性がありますので、少し横向きの方がいい場合が多いです。その場合はこうしといて、縦でもできるんですけど、横向きに誘導するっていうのも一つです。この状態で捉えて、で、横開けると。こっちの方が多分使いやすいと思います。正面でも横でも使えるという形ですね。この状態だと、基本的に横向きに置いているので、地面に刺さらず移動できますので、モーターボートだったらバックできるんで問題ないと思うんですが、いかだで作る場合は、この形の方が使いやすいかと思います。これで運べるので、野生生物を多いところに連れて行って、テイムを開始するっていうこともできます。あとはこれでテイムスタートということになります。いかだトラップで移動させる場合に関しては、地面に埋まらないように余裕を持たして設置をしておかないと、いかだの方に埋まってしまうっていうところがありますので、ご注意いただければと思います。こういう状態になった場合、この状態の場合、土台に埋まっているので、こっちに出ることができません。この場合は一回外に出してしまって、もう一回誘導し直すという手段が必要になってしまいます。あともう一つ、パイロメインなんですが、テイムする分にはいいんですけども、倒しますと自爆します。このパイロメインの自爆と飛行攻撃に関してはですね、すべて建材にダメージが入ります。これは鉄で作ってもダメージが入ります。なので、いかだトラップであれば問題ないと思うんですが、回収しようと思うと修理して回収しないといけないのでご注意ください。せめて鉄にダメージ入らなければいいんですが、鉄もダメージ入ってしまいますので、大きいダメージではないので、テイムとかには支障がないんですが、たまにメンテナンスで修理しないと結構壊されてしまうこともそのうちあるかもしれないのでご注意ください。あんまりダメージ大きくは入らないんですけど、10ぐらいダメージ入ってしまいますので、ご注意いただければと思います。はい、ではいかがでしたでしょうか。本日はですね、万能新生物パイロメインの簡易トラップのご紹介でした。パイロメイン、なかなかテイム、結構ダメージを減らしたりとか難しいところにもなりますので、このトラップ使っていただければ、比較的自分がまだ低レベルでも簡単にテイムすることができるかと思いますので、ぜひご活用いただければと思います。いかだの移動に関しては、土台に埋め込まないように誘い込む前にいかだの位置を調整していただく必要があるので、ご注意いただければと思います。あと、リードシクティスには狙われますし、土台で囲ってもダメージは入りますので、そこご注意いただければと思います。センターに関してはなかなかリードシクティスが来にくい浅瀬っていうのが少ないところにもなりますので、ご注意いただきながら大地に埋め込まないように移動させていただければと思います。あまり襲われることは少ないかとは思うんですけども、油断してると来てしまいますので、ちゃんとリードシクティスがいない場所かどうか確認しながら移動していただければと思います。火山島結構湧くんですが、他にもパイロメインが湧いて処分されて減っている場合があるので、イカダトラップで対面の島に移動するだけでもブロントサウルスとかも湧いているので、結構テイムやりやすいかと思いますので、ぜひご活用いただければと思います。
一応報告で、炎吸収苦手でうまくできないっていう方が、雪山までイカダで移動して、ウルフ相手にゲームしたっていうお話もいただいておりますので、もし炎吸収苦手の方がいらっしゃれば、同じようにご活用いただければと思います。では本日は以上となります。アークについて困ったことがあれば、ここのチャンネルに来れば解決できるチャンネルを目指して頑張っておりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。応援したいよっていう方はメンバー登録もよろしくお願いいたします。その他、Twitter や Discord などアークに関わる情報発信、コミュニティなども行っておりますので、詳しくは説明欄ご確認いただければと思います。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。